皆さんこんにちは、池さんです。今回はですね、僕たちがこの越後湯沢で二拠点生活を始めるにあたり、まあ、最も重要視した小学生の子どもたちの就学、これをクリアするために活用させてもらった区域外就学制度という制度についてご紹介していきたいと思います。今日はですね、4つのテーマでお話しします。まず、なぜこの2拠点生活を始めようと思ったか、そして次に、区域外就学制度とは、3つ目、この区域外就学制度の申請手続きの方法、そして4つ目、実際にね、こっちに移ってから、学校に入るまでどんな準備をしたかなんてところを皆さんにご紹介していきたいと思います。まず最初に、なぜ2拠点生活を始めようかと思ったかっていうと、まあ僕たち夫婦の中でずっと思い描いてたこう夢がありまして、それは1年のうち、全く違う拠点で、例えば都心と田舎で子育てを、やることができたら、どういう、子供たちが育つのかなっていうこと、それから、そして僕たちにしかできない子育てを挑戦してみたいっていう思いから始まりました。そこでスキーが大好きな我が家は、まあ、本拠地である千葉、そして、雪国、この2つで子供たちを育ててみたいな、暮らしてみたいなっていう、そういう思いがあって、今回この2拠点生活を始めるきっかけになりました。つまりね、2つの拠点で、子育てをするにあたって、本拠地である千葉では絶対にこう体験できないような生活体験っていうのをさせてあげたいなと思った時に、やはり日本でも有数の豪雪地帯であるこの湯沢に住まうことで、雪国での生活を体験させてあげることができるんじゃないかと思いまして、この千葉と新潟の越後湯沢、この2つでの、2拠点生活を始めようっていうふうに思ったのがきっかけでした。そして次、それを実現するためにすごく重要なですね、子どもの就学なんですけども、それについて区域外就学制度という制度を発見して、今実現することになったんですけども、まず今日はその区域外就学制度についてご紹介していきたいと思います。まずね、基本的に小学校、中学校、公立の学校に通わせるためのルールとして、その住民票を登録している地域の学校に通わせるっていうのが、まあ一つ大前提ではあるんですけども、たった3ヶ月間の移住のために住民票を移すっていうのは実はものすごい大変なことで、でまた3ヶ月経ったら、元の拠点に戻るためにそれをまた戻さなきゃいけないっていう、こういうことをしなくちゃいけないっていうのが一つ念頭にあったんですけども、こんなねハードルの高いことをやってたら、いわゆる1年間の中で短期間移住する、生活するってことはすごく難しいな、不便だなって思ってた矢先に、例外として他の地域の学校へ通わすことができる仕組み、制度のがあります。これが区域外就学制度です。この湯沢町の教育委員会に相談したときに、実はそういう制度があるので、それを使えば簡単に短期間でも学校に通わせることができるんですよってことを教えてもらったことで、我々も初めて知ったという制度なんですね。例えばいじめとか、それから不登校になってしまったりして、その地域の学校に通うことが困難になってしまった場合、それから身体的な理由ですね、でその地域の学校に通うのが難しいので、隣町のここの学校に通わせたいとかですね、それから保護者の、就業環境ね、働く環境を理由に、申請することができます。ちなみにこの区域外就学制度、もともとはもうずっと古くからある制度なんですけども、実はですね、旅一座とか、それからサーカス団とかに所属されていた家族で巡業で日本を全国回るじゃないですか。その都度当然だけども、学校をね、住民票を書いて通わすってわけにはいかなかった。そういう子どもたちのために、巡業で行った先々の学校にスムーズにこう通うことができるために作られた制度だっていうふうにも聞いたことがあります。これは、文科省のホームページにも記載されている内容なんですけども、この区域外就学制度の条件の一つにこういうことが今書かれているんです。どういうことが書かれているかっていうと、地方への一時的な移住や2拠点に居住するような場合も教育上の影響等に留意しつつ、この区域外就学の手続きを活用すれば、就学指定校と他市町村
の学校との間を行き来するようなことも可能ですと。例えばね、単身赴任でしばらくお父さんが転勤になった時に、そこに家族ごと一緒に行って、例えば半年間の転勤ですみたいに、ね、なった時も、家族ごと行って半年間だけそっちの学校に通わせる。で、戻ってきて、元の学校に通わせるなんてこともできますよってことを文科省のホームページにも実際にも、記載されているんですね。これは平成28年の12月、閣議決定された町、人、仕事、創生総合戦略っていうところにおいて、書かれてあります。では次にその区域外就学制度の手続きの流れっていうのをご紹介しますね。まず区域外就学制度は今度ね、移住される先、二拠点生活先と現在住んでいる自治体の両方の教育委員会の承認が必要になります。これはね、簡単に取れるものなので心配しないでください。で、例えば我が家の場合は所定の申請用紙っていうのをこの移住した先の湯沢町の教育委員会に提出をしました。記載内容っていうのはどういうのがあるかっていうと、1、居住先の住所、連絡先。これがね、絶対必要になってくるので、この区域外就学制度を申請する前に、居住先の、僕たちであればリゾートマンションだったりね、住まう場所の契約が完了していることが必要になります。もうちゃんとそこに住むことが決まってますっていうことが明確になってないと、この申請書が出せません。そして申請の理由ですね。申請の理由はさっき言った僕たちの場合は、保護者の就業環境、短期間だけこちらに来て、仕事をするので、こっちの小学校に子どもたちを通わせたいですみたいなことを明記します。次、就学希望期間っていうのも書きます。なので私たちは、3学期ですね、1月から、3月31日までと記載するのですが、ここ湯沢町に限っては一つ重要点があります。それはですね、以前の動画でも紹介しました湯沢の小学校に通っている生徒とその保護者が購入することができる、僕マジック12って呼んでますけども、この湯沢町にあるスキー場全部を、滑りたい放題になる町民優待リフト券みたいなものがあるってことを紹介しましたが、それを取得する場合、就学希望期間を12月26日にした方がいいんです。するとですね、リフト券を12月26日以降に受け取れることができるので、正月の間に移住するってことを考えている場合は、その時にはそのリフト券欲しいじゃないですか。なので12月26日にしとくことで、ギリギリ年内に受け取ることができるんですね。ここポイントです。滑るのがメインになっている方たちはそこをよく注意しておいてください。12月ギリギリに就学希望期間を記載しておけば、正月前にチケットを受け取ることができます。チェックポイントです。でですね、我が家の場合は10月に湯沢町の小学校に連絡をして、で11月に教育委員会から申請書が届きました。そして12月の頭にですね、今住んでいるリゾートマンションの正式契約をしまして、契約が済んでから記載して、そして郵送するという形で、でそれと湯沢の教育委員会と僕の住んでいる千葉県の教育委員会が連絡を取ってくれて、お互いに承認してくれるんですね。そうすることで僕らの申請が受理されまして、で晴れて3学期1月から小学校に通えるっていう、そういう段取りになります。でね、次ね、移住先の学校が始まったらどんなことが必要かっていうのを紹介しますね。まずね、今通っている小学校から使っている教科書の一覧リストっていうのをね、もらうんです。それを移住先の小学校に提出するんですね。そうすると足りない教科書とかを必要な場合は購入してくださいというアナウンス、あるいはね、小学校がストックしている場合があるので貸し出してくれることもあります。なので我が家の場合は足りなかった教科書は購入して、一部ね、小学校から貸してもらうっていう形で補いました。まあやることって実はそれだけで、それさえクリアしておけば、あとは3学期の1月の始業式から晴れて学校に、小学校に通うことができます。ちなみに湯沢の小学校は始業式に親がね、同席できるので、最初に子どもたちが全校生徒の前でマイクを使って自己紹介をするなんていう、なかなかレアなシーンをね、見させてもらいました。まあ、この区域外就学制度ですけども、あまりに知られてない制度なので、二拠点生活で、短期間だけ転入することが可能なことを知らない人がほとんどだと思います。なので、こういう
こういうことをやってみたいんだけど、でも子どもたちの学校があるからなっていうふうに懸念されてた方たちは、もうそれは理由にはなりません。学校自体はすぐに、転校すること、転入することが できるので、あとはやるだけではないでしょうか。ちなみにですね、徳島県ではもうデュアルスクールっていう制度を導入していて、行政自体がすごく簡単に転入あるいは期間限定で学校に通うっていうことを可能にしてくれている、そういう制度がある徳島県みたいなところもありますので、よく調べてみると各地域で独自の制度で簡単に子どもたちが就学できる仕組みを持ってるかもしれないので調べてみてください。で、最後にですね、これ僕たちすごくよく聞かれることなんですけども、地方の学校に転校した場合の教育レベルって心配ないですかみたいなことをよく聞かれます。これについてですけども、基本的に私たち夫婦は学校教育に依存しない教育っていうのをポリシーとして子育てをしています。なので子どもたちの未来に直結するとは思ってないんですね。まあ、つまり僕たちはもうその高学歴神話みたいなものはとっくに終わっていて、これからは学歴がその子の将来をあるいは働く先を左右するなんていうのはもう毛頭にも考えていません。それよりも他の家庭ではできないような生活や体験経験っていうのを与えてあげて、あらゆるシチュエーションでも対応できる柔軟な考え方や行動力を身につけて、これから多様化していく社会に適応できる生きる力を育んであげることが重要だと考えて、こういった2拠点生活、2つの小学校を通わせるみたいな体験経験をさせています。こういうね、子育て少しでも興味を持ってもらえたらいいなと思って、今回この動画を作ってみました。区域外就学制度、これを使うことで子どもたちの学校問題は簡単にクリアできます。あとは我々親の覚悟の問題だけではないでしょうか。実際にこの雪国で生活をすることで子どもたちにはものすごい大きな環境の変化と、そして影響を与えてあげられていると思います。どういう結果が生まれるかはこれからなので、まだまだ僕たちもわからないところですけども、理想的に、むしろ理想よりも想像よりもいい形で子どもたちがここで暮らしを楽しんでくれているので、今のところこれ間違いなかったなと思ってます。もし興味をお持ちの方がいらっしゃいましたら、区域外就学制度一度調べてみるといいかもしれません。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画をお楽しみに。バイ。Dude, that father is 10 men permed!